星が夜を埋め尽くす時、朱雀もにて宴が幕開ける。そこには人ならざる者、鬼でさえ姿を現す。限りある生を歩む人、永遠の命を持つ鬼。人は気の向くままに音を彩り、鬼は気高く美しい笛を吹く。姿形は違えども互いを敬い高め合う。彼らが奏でる音色は幾年にも続く音となる。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ皆様お立ち会い、笛に宿りし伝説の始まりであります。それでは腰を据えて参りましょう。
った皆様に最高笑顔でね。共演袖振れ渋谷の皆さん、ありがとうございました。